今日もいいパウできました。はい、みなさんこんにちは。本日ご紹介するのは当店のオリジナルパウスカートです。まずはこちらのパウスカート、こちらが、先日当店が発売した、新作のハワイアンファブリックで作ったパウスカートなんですが、このハワイアンファブリックを使ってパウスカートを作ると、まあ、通常このような全体にリーフ柄があるパウスカートになるかなと思うんですが、それを当店ではこのように作ってみました。はい、裾の方にリーフ柄があって、でウエストの方はもう無地、ウエストにも裾と同じリーフ柄で、切り替えを入れてみました。通常のパウスカートと比べてみると皆様どちらがお好みですか？こちらのパウスカートはオリジナルパウスカートなので、こちらと比べると少しだけ価格が高くなります。私はこちらのパウスカートが好きです。うちのオリジナルだから。そうですねというのもあり、まあ、裾に柄が入ってて、このウエストとのフリルにちょっと色が入ってるっていうのもちょっと好きなポイントです。はい、皆様こちらのパウスカートぜひまたチェックしてみてください。じゃあね。